おい、どうした屋上で男女が争ってるみたいっすよ秋元お前またやっちまったのかそんな女なんかもうほっときゃいいんだよ俺はお前の味方だぞバカなバにするんじゃねえぞ おじさん おじさんおい。 わた私たちが死んじゃったらこのお腹にいる新しい命はどうなるの新しい命そうよこの子のことよななんだっていつの間にそんなことにもうどこまで言わせる気なのだって。 まだ僕たちキスもしたことがないじゃないかじゃあこのお腹にいるのは誰の子っていうのなんで今までそんな大切なことを、黙ってたんだ秋元くんを驚かせようと思ってヤッホー今日からパパだといとけみ瑞希ちゃん 秋元くん、行こ俺優勝を君に捧げるようんじゃあこれから同伴してお店でシャンパンパーティーねアハハそうだねヤッホーあの人たち 一体どこまで行くつもりなのかなさあな